女性が社会に出ていると言ってもまだ社会の中心を動かしているのは男性です。それでもほとんどの男性が耐え忍ぶ構造になっています。甘い汁を吸うのはほんの一握りの人間だけで、ほとんどの人が奴隷役だからです。みんな苦しいのに責任感とかしがらみに縛られ、心を殺して必死で我慢して働いています。精神や体が壊れるまでボロボロになって働いて、普段抑圧しているから限界が来て感情が吹き出すのです。我慢して一体自分は何のため、誰のために生きているのか。そんな疑問を持ちながら生きている人が大勢います。私たちは今まではそれを受け入れて諦めて生きてきました。でも次第にその歪みや不条理さに気がつく人が増えてきています。こんな世の中をほとんどの人が変えたいと思っているのではないでしょうか。歪んでいるなら壊せばいいのです。ルールがおかしいならルールを変えればいいのです。今この国でルールを作っているのは誰でしょう。黙って耐えているから変わらないし、相手も増長するのです。従う者がいなければそのシステムは成り立ちません。世界の上位 10% が全体の 76% の富を所有しています。有名な〇〇家たちや富裕層が世界中の富のほとんど全部を自分たちだけで所有しているのです。経済は一部の人に有利なようにシステム化され、このままだと彼らの地位が脅かされることも覆ることもありません。この構造を破壊するにはドル経済を崩壊させる必要があります。国が推奨する NISA はドルを応援することになります。日本はアメリカの属国から出て自立しなければいけません。これからはベーシックインカムが来る流れだそうです。仕事はお金を稼ぐために苦しみながらするものではなく、自分の得意な能力を人のために提供するものに変化していくでしょう。女性はスピリチュアルとのつながりが深く情報も自分で探してアップデートしているので、かなり集合意識が変わっているそうです。ベーシックインカムが実現する時期はスピリチュアルを軽視する男性がどう変わるかにかかっています。男性は責任感と社会に貢献したいという意識がとても強いようです。でもそれがやらなければならないことを優先し、自己犠牲になってしまいます。家庭があればなおさら家族のために少しでも多く稼ごうと懸命になるのではないでしょうか。時間に追われ休みもろくに取らずに働いている人がどれくらいいることでしょう。彼らは疲れ果てて、魂が覚醒する心の余裕や時間などありません。男性は自分のネガティブな感情に罪悪感を持ち、抑圧して生きている人が多いのです。自分の気持ちを否定したり無視して生きているので、心から自分を受け入れることも愛すこともできていないのです。他者は自分の鏡のような存在です。自分を愛せないから当然他の人も愛せませんし、受け入れられないのです。そのまま抑圧し続ければストレスになり、病気になったり精神が壊れたりします。でも我慢できずに表に出せば他の人には嫌われることでしょう。なかなかの生き地獄だと思いませんか。男なら黙って耐えろと誰が決めたのでしょうか。男だから泣くな、我慢しなさいと言われて育った人も多いのではないでしょうか。これも一種の差別です。性別なんて関係ありません。男性だって辛いものは辛いのです。誰でも傷つけば弱気になり、嫌な目に遭えばネガティブになります。それは人として当たり前の反応なのです。あなたは鞭を受けて苦しんでいる人に顔を歪めるな、笑えと言えますか。確かに誰かにネガティブな感情を出されれば嫌な気持ちになります。でもそれに対して感情で反応するだけでは本当のことは何もわかりません。相手がなぜそんな態度をとるのか冷静に考えてみてはどうでしょうか。相手はただ単に甘えているだけかもしれません。でもあなたが知らないところで苦しみ、追い詰められているかもしれないのです。見る角度を変えれば新たな気づきがあり、自分がどう振る舞うべきか見えてくるでしょう。
何事にも愛を持って冷静に観察するのが大切です。男性と女性は性質も価値観も全然違います。だからといってお互いの欠点を指摘し合って争って、そこに何が生まれるのでしょうか。足りないところは補ってもらい、相手の足りないところは自分が補えばいいのです。相手の良いところを認めて感謝して、多少のことは目をつぶることです。自分の欠点は素直に認めてできる限り相手に歩み寄ってみましょう。助け合いながら生きればそこに絆や愛が生まれます。自分が辛い時は相手も辛いことを忘れてはいけません。会社のために自分の気持ちを無視して幸せを犠牲にして働きなさい。自分の意思を通すのはわがままだから我慢しなさい。一部の人に都合が良いそんな洗脳をされている人がたくさんいます。みんな教え込まれた常識や支配者に都合が良いように作られたシステムを正しいと思って生きています。そのおかしさに気がつかなければいけません。現在光が強まって内側の闇があぶり出されている人が多いので、対処に困っている人も多いかと思います。そういう人がいた場合、相手に無理に付き合う必要はありません。仕事関係ならば無理して仲良くしようとはせず、事務的な最低限のやり取りにすれば良いと思います。愛想を振りまいてみんなと仲良くしようとしないことです。どんなにあなたがいい顔をして合わせたところで、必ず合わない人や嫌う人はいるものです。闇が吹き出す人がいるのは仕方ないと割り切る必要があります。波動が低い人と関われば嫌な感情は出て当然ですし、ネガティブな感情に罪悪感を抱く必要はありません。ただ相手に一喜一憂していると巻き込まれてしまうので、なるべく肉体の自分ではなくハイヤーセルフ目線で観察してください。それには自分をいじめるのをやめて大切にすることを第一優先にし、心の余裕を持てる状況を作り出す必要があります。源から黄金の光が伸びてきて自分の頭頂部から背骨を通り、地球の中心につながっているとイメージし光を受け取ってください。この世界はオンラインゲームのようなもので、NPC もたくさんいるのです。魂は永遠の命を持ち本体は高次元の存在です。でも魂が入っておらず、RPG を保持するために存在する肉体だけの人たちも大勢います。魂の持つ人の波動を下げるため、魂のない人間がたくさん配置されているのです。闇の存在はマトリックスを維持するため、魂を目覚めさせたくないのです。NPC はスピリチュアルの世界を絶対に信じません。そもそも器だけで中に入っている魂がないからです。魂を持つ人は数えきれないくらいたくさんの経験をしてきたため、思慮深さや思いやり、奥深さがあります。しかし魂がない人は経験値が低いので自分のことしか考えられません。彼らに愛や思いやりなどはなく、そこが浅く薄っぺらな感じがします。魂の眠っている人やない人は世間に順応しうまく立ち回ります。監獄のような世界に閉じ込められても、何の疑問も持たず生きるのです。世の中が歪んでいても気がつかず、疑問も抱きません。プログラムされたようにおとなしく社会の歯車になるのです。生物の持つ本能に従って行動し、自分の欲求や感情を満たすことがすべてです。物質面や本能が満たされればそれで良いのです。常に世間体を気にして、みんなが右を向けば右を向きますし、みんなが悪いと言えば悪いというのです。それは当然でしょう。魂ではなく集合意識につながって、それに従って生きているのですから。多数が正義で理屈や常識、形式にこだわります。彼らは NPC として集合意識につながり、アセンションを妨害します。無意識に魂を持つ人のネガティブな感情を引き出してしまうのです。彼らに悪気はありません。魂のない人もいたって普通の人で本人にも全く自覚はないのです。
彼らはただ闇の作り出したこのマトリックスの世界を守る役目を果たしているだけなのです。あなたがその挑発に乗って怒りや憎しみをぶつければ、それは闇のエネルギーを強くしマトリックスを強化してしまいます。ゲームの NPC に怒っても仕方がないのです。私たちにできるのはそういう人たちに振り回されて感情的になり、自分を見失わないことです。心を乱す行動をされても相手にしないこと、気にしないことです。そのことを忘れないでください。魂の自分、つまりハイヤーセルフとして過ごす時間を増やしてください。ハイヤーセルフは感情に振り回されず常に冷静です。高い視点から相手も自分のことも冷静に観察し分析するのです。魂を持つ人は闇の妨害を力を合わせて乗り越えるために、ハイヤーセルフの導きに寄り添うルメイトと出会っているはずです。彼らと協力し、愛、友情、思いやり、助け合いの精神で乗り越えてください。展開は男性の集合意識を上げるため、魂の一部をウォークインという形でツインレイを増やしています。ツインレイの愛の解放と統合の愛のエネルギーが周囲に大きな影響を与え、人類の愛の覚醒を促します。ツインレイ男性が愛に生きることで男性の集合意識の底上げになり、社会構造の改革にも大きな役割を果たすのです。結婚という契約で縛り付けられ、子供のためや生活のために形だけの関係性の夫婦がたくさんいます。お互いに仮面をかぶり、愛のないギスギスした世界です。それは責任としがらみだけで魂を檻に閉じ込める行為です。あなたの近くにいるのは仕事やお金を失った時、病気で動けなくなった時も変わらず一緒にいてくれる人ですか？そこに愛や相手への思いやり、助け合いの精神はありますか？闇の妨害に屈したり、しがらみや感情に惑わされて、本当に大切な縁を切らないように気をつけてください。ツインレイはエネルギーが魂でつながっています。ツインレイ女性が自分を愛しポジティブに生きることで男性のサポートになるのです。女性が闇落ちしていたら相手も引きずり込まれてしまいます。愛に生き光に向かい、男性を闇から引っ張り出してください。自分を偽るのをやめることです。自分を愛し自分の気持ちに素直に生きてください。それは小さな一歩かもしれません。でも一人の変化は周囲に影響を与えます。私一人が愛に目覚めアセンションしただけでも、関わる人に言動やエネルギーで大きな影響があるそうです。大天使ミカエルからメッセージです。愛のエネルギーは最強です。水に刺激を与えればそれは波紋となり周囲に広がります。あなたが波紋となり、愛の光を広げてほしいのです。私たち高次元の存在は外側からしかアプローチできません。自分を価値のないように扱われるなら、それを受け入れることはありません。きちんと主張してください。抗ってください。あなたたちは内側からマトリックスを愛の力で壊しなさい。男性の意識を浄化するために、高次元から11月1日にヒーリングを行います。自由意志が尊重されるので本来ならば本人である男性が希望しないと浄化のエネルギーは受け取れません。特別に女性がパートナーの代理でヒーリングを受け、そのエネルギーをパートナーに送りヒーリングする許可を出します。大天使ミカエルからいつも心に刻むよう言われた言葉です。皆さんもネガティブになった時に思い出してください。私は愛の光です。真実は私の中にあります。すべてのものは私の中にあります。それが私です。ご視聴いただきありがとうございました。これからもハイヤーセルフと大天使ミカエルから教わった情報を配信していきますので、よろしくお願いいたします。チャンネル登録していただき、グッドボタンを押していただけると動画投稿の励みになります。